とこ、とんとこいとと、アシスタントのくーちゃんです。いつもご視聴ありがとうございます。今日は3月の9日木曜日になりますよ。今日も朝からやってきますよ。ロザリアンあるある、イエーイ。まだまだ剪定誘引終わってないバラがあるあるってとこさんだけだよ。そうだよね、とこさんだけだよね。もう3月の9日なのに剪定誘引終わってないロザリアンって、もうちょっと恥ずかしいですけども、なんとかねサクサクっとあちらのクリスティアーナメインに、はい、やっていこうと思います。剪定誘引頑張って、今日はサクサクっと、もうちょっとね枝が暴れてる状態なんでね、うまくできるかわかりませんけども、こちらの洗濯バサミ、これでね仮に誘引しておいて、そして今日はシュロですね、シュロ縄を使って、はあ、しっかりと誘引していこうと思いますので、本日も最後までご視聴よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。完全に迷子になりましたけど、なんとなく誘引しておきましたよちょっと恥ずかしくてあまりアップで見せられないですけども、まあ一応こんな感じでやっておきました。はい、あ、ちょっと洗濯バサミ取り忘れてますけど、はい、こんな感じでピヨーンとやっておきましたけども、もうね後ろの方はちょっとピョンピョンピョンとこうカットしただけになってしまいましたけどもちょっとねアーチに絡ませることはできませんでしたけど、まあこんな感じということで、とりあえず今年の開花を様子を見てみましょう。はい、こちらのねシャーンテロゼミサトもなかなかやりたくてもやれなかったバラ、こちらもなんとかねやっていこうと思います。はい、本日の動画いかがだったでしょうか。もう完全に迷子の剪定誘引となりましたけども、なかなか難しいですよね。大きくなったバラ、太い枝の誘引ってもう無理ですよね、まあ、なんとかねちょっと短めに切りながら曲げれる枝は曲げて誘引しておきましたけども、果たして今年うまく咲いてくれるかどうか心配です。ではでは、本日も最後までご視聴ありがとうございました。ありがとね、また見てね。あなたトトロっていうのね。はい、これが分かった方は外のジブリスキー